うだね。そうだ、眼帯の人の役で出るってのはどう？はあ？眼帯って言ったら森の石松さんなんてどうかな。あとは宝島のシルバーさんとか子供たちに受けるわよ。でも、なんといっても新打ちはハーロ。はるか、真面目に答えてくれる？あれさえ弾けば、なんとか化粧でごまかせそうかも。まったく、これじゃプログラムを書き換えないといけないかもしれないね。あんたは黙っとき。お客様にそんなみっともない面を出せるかい。あさっての顔見せの舞台にはどうしても出てもらわないといけないからね。気合で晴れを引かせなさい。じゃあ、あとは自分のするべきことをしなさい。とりあえず、今日の稽古はいいから、ちゃんと休むんだよ。こんな立派なホテルに来たの初めてだから、嬉しくって面白くって。お
兄ちゃん、お目目大丈夫？よかったです。あ、そうそう。ホテルのフロントで面白いもの見つけたんです。クジラの見える丘公園だって。ほえー、なんか似たような名前を聞いたことがあるよ。ここでデートした恋人は必ず幸せになることができます。だって。お兄ちゃん、ロマンティックだよね。お兄ちゃんたら夢がないのね。優柔不断な男にはこういう動機付けも必要なんですよ。何ですか、お兄ちゃん。はあ？どうって、別に普通のクジラさんだよ。そうだよ。こうにいればこうに従えだよ。ここではここのルールがあるってこと。も最初は慣れなかったからちょっとだけの辛抱だよ、お兄ちゃん。ひゃ、北の方にある神楽神社ってとこに恋人同士で行くと必ず別れちゃうんだって。不思議だね。そこの神社、その悪い噂のせいですごーく寂れてるらしいの。ここにいる間にクジラの見える丘公園に行ってみたいな。
か、別に外に行かなくったっていいもん。あ、はるかはお兄ちゃん以外の男に興味なんかないもん。本当だよ。本当の本当なんですから。ねえ、地図出して。今朝またしたじゃないの。早く。わあ、使ってくれたんですね。どうですか？ちゃんと役に立ったでしょ？紙飛行機ですか？何よ、嬉しそうに微笑んじゃって。もう、はあ、もういいです。次こそはお兄ちゃんを驚かせるようなすごい地図を作りますから。あ、そうだ、地図ちょっと貸してください。さっきの書いておこうっと。あれ？何か書き込んである。ほーん、これは女の子の字ですね。ご丁寧に自分の家まで書き込んでおりますよ。転校初日からやりますね、やりますね、やりますね、おめでたいですね。うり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 。
女の子の間違いでしょ。まあ、お兄ちゃんの方向音痴はよーく知ってるから、あながち嘘じゃないと思うけど。何ブツブツ言ってるんですか？とりあえず地図に書いておきますよ。その子とデートもできますしね。いいよね。
しゃい。ごめんなさい。お兄ちゃん、今日はみんなで朝ごはんを食べようってお母さんが言ってたから、はるかが呼びに来たの。今朝だよ。7時くらいかな。7時30分ぐらい。大変！もうみんな食べてるよ。一緒に食べようと思ったのに。お兄ちゃん。あんたたち、ご飯時ぐらい静かにしてられないの？まったく、いつまで経っても子供なんだから。
いつもながら賑やかだね。はるか、時間通りに来られなかったら、はるかの分とお兄ちゃんの分を取っておいてって、お母さんにちゃんと言っておいたんだよ。なので、お母さんに聞いてきまーす。多分残ってるよ。大丈夫そうだよ。かなさんが知ってるはずだって。そういうことになるよね。さーん、お兄ちゃんとはるかの朝ごはんはどこなの？お、むっち、ようやく起きたんだ。朝食は厨房の中にラップをかぶせておいてあるよ。私の名前を書いた紙を載せてあるから、相当根性があるやつでなきゃ手はつけてないと思う。ありがとうございます。ダメだね、いくら兄とはいえあんまりはるかちゃんを困らせちゃ。もしかして外面だけはいい方なのかね。むつみくん、もしかして喧嘩売ってる？今の言葉、わざと口に出したでしょ。私が彼氏を作らないのは対象者がいないからよ。そこのところ、勘違いしないでくれる？大金持ち、お肌ツルツル美少年、マゾヒスト、
死にたい？その予定を油性マジックで訂正されたくないなら、口を慎むことも知恵の一つよ。睦弥君は美少年で神聖の魔女だと思うけど、お金持ちじゃないのよね。それさえクリアできればいつでも結婚してあげるのに。私に何の欠点があるっていうの？美貌、容姿、礼儀、実家はお金持ちで、婿入りした日から大金持ちよ。これ以上何が必要だっていうの？